こんにちは。日本でこの夏から開催される国際的な芸術祭についてご存知でしょうか。今日はこちらから見える島々を舞台に開催される芸術祭について、私高松夢大使の松本千秋と平野キャッシーがご案内いたします。その芸術祭は瀬戸内国際芸術祭2010、瀬戸内海の小さな島々を舞台に開催されます。あの島もこの島も会場なんですよ。有名な建築家安藤忠雄が設計した地中美術館のあるアートの島直島をはじめ、全部で7つの島が会場になっています。私たちが今いる高松港周辺も会場のうちの一つです。キャシーさん、それぞれの島にはどうやって行くのかご存知ですか？はい、高松港から船が出ています。高松港と島々をつなぐフェリーや高速船があります。高松市を活動の拠点にすれば、会場の島々へとても便利に行くことができます。また高松市のある香川県は東京や大阪から簡単にアクセスできます。香川県は旅行するのに最高の場所です。香川県内には世界的に有名なアーティストの美術館が数多くあるので、芸術祭と一緒にアートをたっぷり楽しめます。また玉藻城、丸亀城、ポンピラ山、観光ミシュランで三つ星を取った栗林公園もあるので、国内旅行をするのにおすすめな場所です。食べ物も美味しいんですよ。新鮮なシーフードを使った料理や有名なさぬきうどんも楽しめます。温泉もあります。それも忘れちゃいけないですね。高松市には魅力的な芸術祭、さまざまなアート、有名な日本庭園、お城、美味しいお料理、温泉、いろいろな旅の楽しみがたくさん揃っています。ぜひ高松へお越しください。最後まで見ていただいてありがとうございます。これからも私高松夢大使の松本千秋と平野キャッシーが高松市を紹介するので、次も見てください。またお会いしましょう。